给我瞄准了打。KO！ 好消息，好消息！日本拳坛彻底炸锅了。深圳小伙单枪匹马杀入日本东京，手起刀落，将不可一世的日本拳王打成了脑震荡。如果不是裁判干预比较及时，日本拳王的小命就得交代在今晚擂台。为何中国小伙如此愤怒，痛下死手？原来是日本拳王苗村修悟太嚣张，在休息室期间不仅恶意打砸中国选手的个人海报，还声称中国人不配站在日本人的土地上。苗村修悟无非就是在日本拳坛拿到了3星级拳王的称号，如果让他拿到真正的世界冠军，还不得将所有外国人踩在脚下进行羞辱。而今晚赴日挑战的可不是别人，而是来自中国深圳的拳击运动员胡龙翼。胡龙翼自幼习武，拥有极高的拳法天赋，在参加职业拳击以来一路连胜。在胡龙翼目前才20出头的年纪，就拿到8战6胜的职业战绩。如果再给他10年时间，必定能够拿到真正的5星级拳王称号。好了，废话不多说，来让我们看看今晚2位选手的对决。第一回合开始，红色拳套就是中国选手胡龙翼，蓝色拳套就是日本选手苗村修悟。2位选手的战绩虽然看起来相差不大，但是胡龙翼在日本人眼中只是一位1星级拳手，这也是为什么苗村修悟这么有恃无恐挑衅的原因。而上了擂台，苗村修悟还想用刺拳争夺比分，短时间内胡龍翼还是以适应比赛节奏为主要目標。成績も含めて楽しみな選手ですよね。そうですね。ただ力のくせに行くんじゃなくて、しっかり左のジャブをついて、自分のリーチにしっかり生かしながら使ってますよね。はい。今フーの左も良かったですね。はい。フーロンイ選手は6勝2敗というふうにご紹介しました。でアンカーボディ力強いですね。フーの左のフックも良かったですね。はい。ボディを追っていくフー。かなりお互いに危ない距離でやってますね。名村選手ちょっとパンチもらってますね。左のジャブを打っていきます。ポープの星山明選手に喫した敗戦が唯一の敗戦。それが4回戦時代の試合でした。ここのところ3連勝、いずれもノックアウトで下っているという選手。ボディ、2のコンビネーションがスムーズですね。はい。その松がバックベリー。力強さもありますし、スムーズにサイドの動きもありますし、いいですね。かなりスピードのアッパー。はい。6勝中2 KO と、こんなに KO が多いわけではないですけど、ですが、こういったサイド力強い。经过一段时间的试探过后，胡龙翼强悍的拳法终于发挥了作用，顺势开始将苗村修悟挤在围城边缘拳法进攻。这对于苗村修悟而言是很危险的局势，因为他也不知道中国选手有没有隐藏的招式。如果在日本拳迷面前被击倒读秒，自己的脸面还往哪里搁？所以苗村修悟只能快速移动，躲避胡龍翼的猛攻。はい。しっかりと相手を見据えてプレッシャーもかけているという状況です。左のジャブ。で、このジャブは結構力強さがあります。山村選手はちょっと下がらされることにならないように、自分のパンチでフーの前手を止めたいですね。ちょっとプレッシャー今受けてしまっている感じですかね。受けてますね。上のパンチをもらってますね。左のアッパー、それからも含めて、下から突き上げるパンチで打っています。ナブラもそれ返していきますが、右アッパー、逆にフロンイ。今、コンビネーションがないですよ、今、右。スムーズですね。アッパー、ハンバー。これとしては3剣にしたまま、ザードの低めを打ちやすいようにアッパーを打ちましたね。なるほど。より突き抜けやすくなるんですね。はい。力は入りにくいんですけれど、はい。親指を、天井に、上に向けた状態ですね。はい。こうやってザードの隙間を打ちやすくなりますね。第1ラウンドが終了しました。比赛来到第2回合，苗村修悟深知自己的力量无法与中国选手抗衡，随即开始用刺拳配合快速移动，干扰胡龍翼的节奏。反观胡龍翼则是继续保持稳扎稳打的进攻频率，短时间或许无法攻破苗村修悟的方式，但是只要持续的进攻下去，迟早会击倒读秒，还能将赛前所受到的屈辱全部打回来。左にジャブをついていって、そこからコンビネーションアッパーなどにつなげていくというフロンイ、詰めていく。一方の名村選手はちょっと受けに回ってしまった1ラウンドでしたけれども、どんな風にこれ流れを変えていったらいいでしょうか。今のところ積極的に手を出すようにはなってますね。今の左アッパーいいですね。名村選手、パンチが自分の勢いに乗った時はパンチが乗ってるんでいいんですけれど、アッパー、これも角度多彩に打っていきます。フロンイ。見られて姿勢を変えると難しくなりますね。ナイスアッパー。はい。
お互いいいアッパー打ち合ってますね。かなりお互いにアッパーの率高い。ただ、フーロンイしっかり捉えている。詰めていきます、フーロンイ。右、もう右の打ち合いもいいですね。はい。キックからアッパーという仕分けでした。これはアルバレスなんか、メキシコのいいですね。よく使っているパターンのコンビネーションですね。おそらくは結構ボクシング来るんでしょうね、彼ね。そんな感じはしますね。ミドルキック、詰める。さあ、まとめる。フーロンイチャンス。ここはナベラがちょっとボーナスになりたくない。これは、フーロン一気にいってもいいですね。さあ、アッパーから戻していこうと疲れてしまいましたね。さあ、今度は、ナベラ左右でしっかりと打っていきながら出したいところではありますが。ナベラ選手、ピンチでもあるんですが、これチャンスでもありますね。随着时间的推移，胡龙翼彻底掌控比赛主导权。无论苗村修悟如何移动，都难逃挨揍的命运。然而，苗村修悟身为日本3星级拳王，被打得这么狼狈，台下的日本拳迷着实捏了一把汗。但是胡龙翼可不会因此同情自己的对手，反而用更凶猛密集的拳法输出，争取要让苗村修悟彻底昏睡在擂台上。身内ではなく、しっかり振り抜いてますね。いいですね。かなりナベラもダメージパンチを食らっているという状況です。セラフックよく見ていますね。ナベラ選手、これ、ちょっと、思い切って攻めてパンチ持ってますからね、いいですね。ノックアウト率の高さには、提供があります。ただ本人はノックアウトは狙っているのではないというふうな話をしています。ナベラ選手、こう打たれて、受けに回った時にちょっとパンチの勢いが落ちてますから、自分から攻めて敵リズムを作っていきたいですね。この試合序盤から結構フーロンの方がプレッシャーをかける構図は変わりありません。アッパーから。ボディナベラ選手いいですね。しっかり打っていきたいですね。そしてアッパーへと繋げていきます。ボディ回数フーロンイ、上下内分け。残りは10秒。バフルフンがよく見てましたね。そして、内割り下に振ってきましたね。効いてますね。ちょっと今、これはちょっと今後良くないですね。比赛来到第3回合，这回合的苗村修悟打得开始谨慎起来，因为中国选手胡龙翼的拳法实在太重了，一旦被再次压制在墙角，很有可能会被击倒读秒。而胡龙翼的精准前手直拳打的日本选手没有一点脾气，只有苗村修悟明白自己接下来的处境有多么危险尴尬，随时面临被 KO 的风险。ナベラ選手少しガードを上げて、下がらせないぞという気持ちが見えますね。ずっとプレッシャーを受けてしまうと流れがフーロンイに行ってしまいますので、このあたりをジャブでどう変えていくか、ナベラ。ナベラ選手は先ほど坂本博之会長をご紹介しましたけれども、全く同じように、児童養護施設の出身の選手ということで、勇気を与えたいんだというふうな話をしています。まさに坂本博之さんが、児童養護施設の支援活動をしている時に出会った選手という話なんですね。さあ、打ち合い。左のフック、アッパー打っていく。ナベラ選手がちょっとペースを取り戻すと、ちょっと気持ちを入れ替えてやってますよね。打ち込んでますね。ただ、フンの場合は、前のラウンドちょっと手数を出したので、少し疲れたところがあるので、ペースを落として、様子を見ながら回復しつつ戦っている感じですね。このあたりはペース配分考えながら冷静に振っています。そうですね。左のジャブをついていくフロンイ。そして、下に効いたもうチャンスがあると、一気には来ますが、ただ、ナベラもパンチもあります。それは要注意。ナベラ選手が、両ガードを、しっかり高く上げて真ん中空いてるんで、そこを打っていきたいですね。さあ、ストレートを打ち抜いて、これはちょっと効きましたね。止めますね、止めましたフーロンイ最後はノックアウト勝利しっかりペースを抑えつつ、ナベラ選手の攻めを見て、行くとこ一気にまとめましたね。見事でしたね、フー。最后公布比赛结果，胡龙翼成功客场作战 KO 苗村修悟，拿下最终胜利。大家认为今晚胡龙翼揍得过瘾吗？欢迎在评论区留言讨论，我们下期再见。